はい、今日はいよいよクローラーを走らせていきますよ。ということで本日の出場選手ご紹介します。エントリーナンバー1、タミヤの本格クローラー。プラネタリーギアによるハイトルク &4WS のごっついやつ。ロックソッカーベースにハイラックスボディを乗せました。出場選手の中では最も大きな車格の1台 CR01。エントリーナンバー2、こちらもタミヤの大人気クロスカントリー。 CR01 と同じく4リンク式のリジットアクセルでディティールにこだわった作りも魅力。出場選手の中では最もローコストなのも嬉しい1台 CC02。エントリーナンバー3、新進気鋭の台湾メーカー TWS のハイパフォーマンスモデル。コンパクトにまとまった印象ながら車格は CC02 とほぼ同じ。そしてこちらも美しいプラネタリーギアを採用し、トルクフルな駆動と細部にまでこだわった美しいシャーシが魅力。どんな走りを見せてくれるのか期待の1台 THR。 この3台でやっていきますよ。それぞれオプションパーツも組んでるんですが、ご紹介すると尺的にちょっとあれなので、それぞれの細かい仕様については概要欄をご参照ください。コストがかかってる順でいくと CR01、THR、CC02 という感じですね。ですがどのマシンもタイヤはキット標準、そしてウェイトの搭載もしておりません。それでは本日のお品書き。その1、途半角度。その2、最大安定傾斜角度。その3、過剰路走行。その4、実際のクローリング。この4つでそれぞれの走行性能を味わっていこうと思います。ではこのいつぞやかぶりの板を使いまして、ここに車を乗せて縦向きの角度、途半角度ですね、見ていこうと思います。で、路面は空想定で滑り止めつけてますけどね。ということで最初どれからいこうかな。じゃあまず CC02 からいってみましょう。いきますよ。だいたい50度ちょい、51、2度ぐらいかな。結構耐えましたね。それでは続きまして CR01 いってみましょう。いきます。ちょっとこける寸前でスロットル離しちゃったけど、これも52度3度ぐらいはいってるのかな。選手状態なら結構いくね。じゃあ次の選手。さあそれでは大本命 THR もいってみましょう。いくぞ。すげえね。58、9度ぐらいまでいったね。これは実走行でも期待値がすげえな。なんか知らせたいね。じゃあ次、横方向最大安定傾斜角度では CC02 いくぞ。42度ぐらいまでいったらこけちゃいましたね。でも想像してたよりは耐えてくれました。じゃあ CR01 いきます。おおむね43度ぐらいってとこ。なんかボディだけ先に落ちていこうとしてなかったかな。そんな感じに見えました。上が重いからかな。それでは THR いってみましょう。一応46度ぐらいまでいけてた気がするね。はい、出揃いましたね。あくまでも静止状態の数値なので本当に参考程度ではあるんですけど、思いのほか重心が高い2台もいい数字出してましたね。でもやっぱり THR が頭一つ抜けてる感じ。でもこうやって並べてみると見た目的には頭一つ低いということでね、ここからはお外でテストをしていきましょう。大工テスト3、スノポ波状路を全速力で行ってみようぜ。まずは CR01 から。じゃあ行ってみるぜ。
なかなかワイルドな動きだったね。じゃあ続きまして CC02 行ってみるぜ。なんかめっちゃ飛んだね。これはこれで面白いかも。 THR はどうかな。いくぞ。これすげえ。これはなかなか面白いぞ。これもね、最後にまとめていこう。よし、じゃあ最後に6区攻めていくよ。コースはちょっと決めてないんですけど、行けそうなところを登っていくスタイルでいこうかな。まあ欲を言えばね、あの頂上とか行けるといいかなっていう感じでね、まずは THR から行ってみよう。 THR が一番期待値高いからね。うわー、超かっこいい。おー、左前が浮いてる。すげえかっこいいな。行くねー。ここ角度やべえ。こっから切ってこの上の方登っていきたいけど、いけるかな。おお、まだいける、まだいける。でも右リアめっちゃ浮いてる。でも行くしかないか。うわー、粘った。すげえ、もりもり登るね。うわー、これ結構崖よ。いけるのかい。わあ、いいね。いけたね。なんなら余裕だったね。すげえ。じゃあ次 CC02 で同じコース走ってみるよ。いくぞ。お、意外と登れるのか。うわわわわわわわ、怖いなこれ。いけるの。いやー、怖い。仕切り直し、進入ラインを変えて行ってみよう。
どうかな。タイヤがちょっと食わないか。いやー、頑張れー。ダメぽ。 CC02 は一旦置いときまして、一番でっかい CR01 で行ってみよう。タミヤが誇るクローラーがどんな走りを見せてくれるのか行ってみましょう。おお、わー、怖い怖い怖い。いいね、もりもり登りますね、これも。わあ、かっけー。岩場が似合うね。立ちが高いからちょっと怖いな。こっからだよ、一番怖いの。来てる来てる。いいね。うわー、ここも怖いな。幅がでけえ。いやー、怖い怖い。ちょっと一瞬リアを逃がしたいから 4WS にするね。いいぞいいぞ。よしよし、 OK。 怖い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 。登れるかな。落ちないでね。いやー、めっちゃ怖い。うわー、めっちゃ怖いよ。どうしよう。おお、いいよいいよいいよ、来た。ここでもう一回 4WS。 うわー、右前浮いとるね。ちょっと怖いなこれ。見てこの角度、右に切ったら落ちるね。どうしよう。うわー、ガチで崖っぷちだ。怖い怖い怖い。うわー、めっちゃ怖い。いけた。すげえね。でも 4WS なかったらちょっときつかったかも。すげえ達成感だ。あとは CC02 にも登らせてあげたいよね。ちょっとね THR のタイヤを CC02 に貸してあげましょう。よし、付け替えたよ。タイヤサイズギリギリだけど、これはこれですげえかっこいい。さあ行ってみよう。わー、どうかいけるか。おお、登ってんじゃん。いいね。すげえ。タイヤ変えるだけでいけるね。おお、かっけえ。わー、おいいじゃん。こっから耐えれるかな。この車もタッチが高いからね。わー、怖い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 。これはいけるかな。よしよしよし、来た来た来た。やっちまった。うわ、めっちゃなんか悲しい。めっちゃ悲しい。でももう一回言っとく。いきますか。じゃあもう一回こっからね、行くぞ。ここからだよね。いやー、怖いなー。お、いけるか。わわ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 。
今のはやばいでしょ。ガシガシなってまった。磨かせていただきますね。いやー、この子はちょっとタッチが高くてこのゾーン無理だわ。でもよく頑張ったよね。タイヤ変えるだけで結構いけるようになるっていうのは分かりましたね。よし、帰って磨こう。せっかくだからね、 THR の限界を見てみたい。この斜面いけるかな。それでは行くぞ。うわー、怖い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 。いけるか、難しいか。おマジか、すげえじゃん。余裕だったね。もうちょっと厳しいとこ行っちゃう。さすがのお前もこの角度は無理じゃろ。行ってみよう。うわあ、こっちはどうかな。行くぞ。いやー、食わないかタイヤが。ダメじゃった。いやー、すげえ楽しかったね。ちょっとお家帰ってまとめますわ。はい、帰ってきましたけれども、クローラーもマジで楽しいよね。なんつうの、マシーンを通じて自然と語らう、とても素晴らしい趣味でございますね。ベンツは転げ落ちたけどな。ということでね、お外で走らせた波状路とクローリングの印象をまとめます。波状路に関してはなんかやった意味があるのかないのかもはやわからんのですけれども、面白かったのでよしとしましょう。ただ大きめな段差にいい感じの速度で突っ込むとクローラーは飛ぶということが分かりましたね。これはちょっと今回のことを教訓にして、次回からはもう少し足の動きが見て取れるように左右で段差の位置をずらそうと思います。で、メインはやっぱりガチの岩登りですね。これは如実でしたね。まず走破性は THR が圧倒的。ちょっと不安を感じる場所でもしっかりガシガシ登っていくし、ロール方向に結構な傾斜があってもしっかり耐えてくれて、まだまだ攻めれそうな気配してましたね。そして途半性能もこの子だけはえらい角度を登れたので、このままでもまだまだいけそう。あとさらに重量配分を詰めていったらどこまでいけちゃうんだろうっていうね。これはクローリングにはまらせてくれる1台だなと思いましたね。そして次に CR01。これもね、想像以上に大健闘ですよ。正直幅が広いので同じルートで登ったらきついかなと思ったんですけど、なんとか走破してくれましたね。ただちょっとそのままだとバネ上の重量感があるので、ロールするとめっちゃスリリングでですね、でもって打角が少ないのでどうしても 4WS に頼らないと曲がりきれないところもあるんですね。そうすると前後の軌道を意識しながら荷重とタイヤの向きと路面をめっちゃシビアに見ながらっていう感じになるので、ちょっとパニクってくるんですよね。でもそれがすごく楽しくて、リアルタイムに 4WS を駆使したりキャンセルしながら頭を使って車を進ませる感じが非常に面白かったです。最後に CC02。分かってはいたけどノーマルタイヤだとどうしても厳しい。なので急遽 THR からタイヤを借りてみたんですけど、タイヤだけでものすごく登ってくれて、登ってる姿がくっそかっこいいんですよね。その姿にめっちゃテンション上がるマシンなんですけれども、ただどうしてもロール方向の傾斜への弱さが出ちゃいましたね。重心が高いのもあると思うんですけど、シャージ自体も結構軽いのでノーマルでの走破性はどうしてもっていうところだと思うんですけれども、逆に言えばバネ下の重量を意識して手を加えるだけで結構簡単に走破性も上がりそうな印象があるので、伸びしろの期待値もあって自分の手で走破性を上げてやるんやって方にはすごくカスタムのしがいもあるマシンだろうなと思いました。とにかく走破することを目的とした時の相棒として優秀な THR と、他のマシンにはない頭の使い方で楽しめる CR01 と、育てる楽しさと挑戦心を呼び覚ます CC02 っていう感じですかね。これはもう立派なマインドスポーツですよね。ゆっくりなのにめっちゃスリリングで頭も使うということで、このジャンル未体験な方もぜひですね、一度試してみていただきたいなと思います。あざした、終わりー。